聖諸君、ここには海賊を志す者がいると聞いた。それは皆さんのことかね。ジェハンス、俺の船に乗りたい奴はいるか。よし、根性のある奴がいればこの船に迎えてやろうじゃないか。この修行に耐えてもらおうか。おい、アイル船長、みんなよく聞け。海賊たるもの依存をされてはならない。おい、勇気のあるやつ、たくまってきたな。やる気のないやつは後ろに下がってるわ。いいか、どうぞ帰ろう。自分は常に水に浸いながら、うん、待って、お前ら何で喜んでる。待たれ、実は修行しない奴には出てる。いいな、よし、それではまずは筋力を鍛えるしかないな。いいか、俺の目の足を甲を上げる特訓だ。行くぞ、それ1、2、3。おい、ちゃんとやれ。それ1、2、3。そんなんじゃ敵に挟み撃ちにされるわ。聞こえたか、もっと早くだ。それ1、2、3。戦況もこれでどうで。うい、もっと早く。1、3、1、3、1、3。動けよ。よっしゃ、1、3。これぐらいじゃ水はお預けだぞ。まだまだ1、3、1、3、1、3、1、3。いいだろ、苦しかせるぞ。よっしゃ、水をかけてよい。お前
長への忠誠。この船の船長は誰だ。よし、お前ら次は本物の海賊になるためだ。最高だとじゃ。だが今のお前の言葉には誤りがある。この船は俺のものだ。違う、俺のだ。俺のだ。そうだ、俺のだ。キャプテンだな。俺のだ。お前うっさい。皆ほど知らずめ。いいか、お前ら修行の成果を見せてやるんだ。よし、船長は最高だ。船長は最高だ。俺たちの船長は最高の海賊だ。
コンパスがお前の方に向いていたのはこの船を指していたから。お分かり？じゃあクリスパラー、このお主たちの役立たずどもめ、伝説の船を取り戻せ。
サマーバトルゲットホット、お楽しみいただけましたか。この後も東京ディズニーシーで素敵な旅のひとときをお過ごしください。 Ladies and gentlemen, we hope you enjoy Pirate Summer Battle Get Wet.